界に広がっていくんですね。大きな、だからそういう大きな流れもね、見てみながら、これはものを見ていく。そうしたら沖縄も見える、日本も見える、世界が見える。 OK、 はい、撮ってますよ。
廃品はみんなの宝、基地とゴミは持ち帰りましょう。Very constitutional. Very constitutional. Freedom of expression.
present for you。 はい、どうも。なんかジブリの世界。Thank you。
駒貝ですね。あ、じゃあこれが駒貝、駒貝っていうのなんだよね。はい、こっちではティラジャーっていうの。ティラジャー。これなんだった名前。サザエ。名前なんだったかな。みんな呼び名が違うけどね。はい、これもみんなこれもティラジャーも湯がいて、はい、脱いで、はい、きれいにうんこ取って、はい、セリに出すの。ああ。生きてますね。本当はもう台風が過ぎて時期で砂から出てるか心配だったんですけどね。量はこんなもんですよ。
水陸両用戦車です。療養車です。療養車です。
はい、民宿ヤポネシア糸満にあるね、本当ねいいところですのでね、なんか糸満に行って飲んでしまったけれどもという時はね、天幕市に対する新しい代表、はい、まあ、菅総理の会見も含めて、はい、それが方向が変わった場合、現実への復帰という可能性も視野に入れていらっしゃいますか。社民党は日米共同声明に辺野古に基地を作るとあったので、私自身が署名を拒否し連立を離脱をしました。ですから連立復帰する条件とすれば、やっぱりその日米共同声明 の撤回などがこれは必要です。 できる、ゆっくり今度は東京でお話し合いを、はい、頑張ってね。はい、どうも。どうも。あ、どうも。あ、こんにちは。こんにちは、どうも。で、秘書か誰かの方にこれ、はい、それでよろしくお願いします。そして皆さんが基地建設反対に署名をしてくれたこともちゃんと記憶に残ってますので、ぜひそれを生かしてほしいと、川口さん、斉藤さん、近藤さん中心にですね、ぜひご協力よろしくお願いいたします。よしよし、どうぞ。新科もいっぱいいますけどね。はいはいはい、デイビーさん、佐野さん、頑張ってますよ。はい、あんたの元子がね、別にもう僕あ僕の社員ってるからありがとう。頑張りますから、ね。はい、頑張りますよ。ありがとうございます。頑張ってますよ。ありがとうございます。頑張ってください。はい、はい、お願いします。時間差です。はい、じゃあ行きましょう。はい、本当にありがとうございます。体どうですか。名前が年が忘れてしまって、大正寺内の子が21日移動です。たくまさん、はい、すみません、今度またゆっくり機会を持ってください。どうもありがとう、どうもありがとう、みんなによろしく。ポーチャにもあの生まれたこの島の海を僕はどれくらい知ってるんだろう。汚れてくサンゴも減っていく魚もどうしたらいいのかわからない。でも誰より誰よりも知っている、津波に揺れて津波に揺られてこの沈み変わってゆくこの海を、テレビでは映せないラジオでも。
射撃音が聞こえます。あの辺かな。この辺が辺野古の集落です。